メニーウィンターズ。たくさんの冬を、私は、生きてきた。終わりない夏と戯れ、疲れ切った大地を。最初の雪が降ってきて、覆い尽くした、時のそもそもの始まりから。たくさんの冬。私は山々の頂に、水を捉えて離さなかった。月と太陽が見事な円環を、作り出した、大地の始まり以来。まだ冷めやらぬ、山々の頂に。たくさんの冬。私は、星たちを至るところに吹き飛ばした。それぞれの星が落ちゆく先を、冬の日の道に沿って、海へと川が流れゆくように。たくさんの冬。君は、私と共に寝た。獣たちは、私の胸の上を歩き回り。鳥たちも、よさむの辛さを和らげようと。私の日のそばに、近づいてきた。たくさんの冬。私は、孤独な月を友として、生きてきた。その月が後を追う、灼熱の、太陽は。大地を冬から解き放つ前。私たちの感謝の歌に、聞き入った。たくさんの冬を。私は、生きてきた。溶けてゆく雪の中から、ひ弱な花が現れて。私は春のせいです、と言った。時のそもそもの始まりから。私は、醜いものを眺めながら、そこに美しいものを見る。春川がやを離れていながら、故郷の友達に会う。うるさい音を聞きながら、その中に、コマドリの歌を聞く。人混みの中にいても、感じるのは、山の中の静けさだ。悲しみの冬の中にいて、思い出すのは、喜びの夏。孤独の夜にあって、感謝の昼を生きる。けれど、悲しみが毛布のように広がり、もうそれしか見えなくなると。どこか高いところへ目をやって、胸の奥深くに宿るものの、影を見つける。大地の皮膚は、その欠点を覆い隠す。私の顔が、その膨大な頼りなさを覆い隠しているように、土の乾いた割れ目を見れば、それが傷を負い、血を流したことがわかる。ちょうど私の精神が、人に負った傷から血を流したと同じように、私は、自分で自分を治した。痛めつけられたその顔を、時が横切ってゆく間に。けれど、一体何が、私を治してくれるというのだろう。私の土地と私が一体となれるよう。私の顔にシワを刻んでくれる、あの太陽以外に。この手で翼の折れた鳥を、私は、運んだものだ。この手で、太陽の下。私は、私の子供たちに触れたものだ。この手で、私は、生きた土の家を建てた。この手で、育ちゆくトウモロコシ畑を、耕してきた。
この手で、生きる術を学んだと同じくらい、殺す術も学んだ。この手は、私の精神の道具だ。この手は、私の怒りの戦士だ。この手は、私の自我の限界だ。この手は年老いて、私が、昔知っていた世界に触れるべく、伸ばされたが、触れることができたのは、見知らぬ壁ばかりだった。私の人生は、すべてダンスだった。私がまだ若かった時、土を直に踏みながら、私のステップは、素早くて軽やかだった。大地の鼓動があんまり大きかったので、そばで私が打つドラムなど、黙っているも同じだった。私の人生のすべてが、私の足先から転がり出た。見る限り果てしない、私の国のように。私の人生のリズムは、純粋で自由だった。私が大きくなるにつれて、足は激しく踊り続けた。とうとう、地面に穴を開けてしまったぐらい。それから、ついでに空にももう一つ。私は、太陽のために踊り、雨のために踊った。すると、月が私を、空まで引き上げてくれた。星のためにも踊れるように。頭は、時々雲に触れ、踊る足が、深く地面に突き刺さった。だから、私は音楽となり、それに合わせてどこででも踊った。それは、命の音楽だった。今や、私のステップは、のろくてぎこちない。そして、私の体は、心を裏切る。そのくせ、私のダンスは、まだ私のうちにあり。私の歌は、私が呼吸する空気だ。私の歌は言い張る、私に永遠に踊り続けよと。私の歌は言い張る、すべての大地や空とリズムを、合わせよと。私の歌は言い張る、私は、決して死ぬことはないと。今日は、死ぬのにもってこいの、日だ。生きているものすべてが、私と呼吸を、合わせている。すべての声が、私の中で合唱している。すべての美が、私の目の中で休もうとしてやってきた。あらゆる悪い考えは、私から立ち去っていった。今日は、死ぬのにもってこいの、日だ。私の時は、私を静かに取り巻いている。私の畑は、もう耕されることはない。私の家は、笑い声に満ちている。子供たちは、うちに帰ってきた。そう、今日は、死ぬのにもってこいの、日だ。年月の広がりの中で、私は、自分自身を時間で包む。人生の様々な層で、私を包み込む毛布のように。私は君に、こうしか言えない。私はどこへも行かなかったし、あらゆるところへ行ったと。私は君に、こうしか言えない。今や、私の旅は終わったけれど、実はそれは始まっていないのだと。過去の私と、未来の私。それはいずれも、今の私の中にある、このように。
多分、君自身になるってことは。泣き叫ぶ嵐の中に、君一人いるってことだ。その時、君が求めるすべては、人の焚き火に手を、かざすことだけ。私たちは、重要じゃない。私たちの人生とは、それでもって。永続する思考を、引っ張り回している、単なる糸。思考はそのようにして、時を貫き、旅をする。私は、世界の進歩よりも、一匹のアリの旅行に、もっと深い意味を見た。世界の進歩なんてものは、今や、スタートラインの遥か、後方へ落後している。長い間、私は君と共に生きてきた。そして今、私たちは別々に行かなければならない。一緒になるために。最後までご視聴。ありがとうございました。